んこんにちは、みやびです。今日は初めての2023年念願のカレンダー撮影に来てます。一着目はこんな感じで夏のビキニっぽい感じになってます。12ヶ月分あるので今日はいろいろ着替えて楽しみながら撮影したいと思います。できます。2023年はなんとうさぎ年ということで、ハッピーニューイヤーのワニヘイでございます。お楽しみに。皆さんおはようございます。ちあきです。今日は2023年のカレンダーの撮影に来ています。ソロのカレンダーは初なので、ちょっと頑張って撮影に挑みたいと思います。楽しみにしててください。今日は2023年度のカレンダーの撮影に来てます。まず1着目はちょっとマリンっぽい感じの爽やかなビキニからスタートです。今年もソロのカレンダーなので、ぜひ可愛いカレンダーになると思うので楽しみにしててください。撮影頑張ります。今日は2023年のソロビキニカレンダーの撮影に来ております。去年もたくさん買ってくれてありがとうございます。今日も1日12ヶ月分の撮影を頑張っていくので、最後まで楽しんでみてください。2着目の衣装に着替えました。この衣装はここがすごくセクシーになってます。またちょっと後ろ向きも、あー、いいね。サーフボードについての一言ということで、そうですね、まあ、2023年も波乗りのように、サイバージャパンのいい波に私も乗りたいなという感じで、2023年のカレンダーを皆さんにお届けしたいなと思います。こんな感じのめっちゃカラフルなビキニで、これ個人的にめっちゃツボの可愛いネオンカラーのビキニです。2着目の衣装はこんな感じです。白のラブリーな感じのふわふわお花畑のような感じです。どうでしょうか。白を自分でビキニ買うことはあまりないから新鮮です。2着目も楽しんで撮影できます。
の2着目の衣装はこの南国アロハ衣装です。じゃあ今バリにいます。楽しみにしててください。これは夏に、夏の月になるかなって予想してます今、うん、そんな気がします。ということで3着目に着替えてきました。ちょっとね、あの YouTube 上ここから下は危ないんじゃないかっていうことで、あの近めのカットでお送りしておりますが、3着目すごいヘルシーで肌なじみのいいビキニで、めっちゃこのスタジオに合うなっていう感じで結構グッドです。お気に入りです。ということで3着目撮影行ってきます。ハッピーハロウィーン、トリックアトリート。3着目はもうあの10月のハロウィンの衣装になってるんですけど、極エチすぎてちょっと YouTube では見せられないので、代わりにみやびのおまじない、みやび分じゃということで楽しみにしていてください。バイバーイ。これは、メイドさん、メイドさんです。こんな可愛いアイテムが果たしてすごくないですか。全身くまなく可愛いです。イエーイ。2023年はうさぎ年ということで、お次の衣装はバニーでございます。イエーイ、可愛い。何月になるのでしょうか、お楽しみにしていて。1月か1月ですね、多分バニーは。はい、うさぎ年なので1月も要チェックです。3着目のビキニです。これはここ紐がクロスになっていたり、こう淡いブルーとピンクのすごい可愛いビキニです。今から撮影に行ってきます。後ろもお尻がすごいセクシーなので、ぜひお楽しみに。行ってきます。
4着目のビキニ、あ、3着目のビキニはラブリー系のギンガムチェックで雅っぽい感じですかね。ツインテールとかすごい久々にしたので、ちょっと甘々な可愛い感じの月にしたいと思います。ラブリービーム、いってきます。次の衣装にチェンジしてきました。皆さんどこが変わったでしょうか。髪の毛がロングになりました。ハッピーハロウィーン。カナヘのハロウィンのページはですね、これは学生のセーラー服チックな感じなんですけど、なぜかデビルというちょっとグレちゃった的な感じのセーラー服でございます。はい、ハッピーニューイヤー。1月は、2023年うさぎ年ということでバニーガールです。いや、私てっきりあのハロウィンのこれ衣装だと思ってたら、2023年はうさぎ年なんですね。はい、みんなで、飛躍しましょう。撮影行ってきます。じゃーん、ハッピーニューイヤー。2023年はうさぎ年ということでバニーガールに変身しちゃいました。みんな好きですよね、バニーガール。これが4着目最後の水着です。まだまだこれ続くので、本日はお楽しみに。続いての衣装は、2023年はうさぎ年ということでバニーの衣装になってみました。あ、いい、綺麗。耳大丈夫ですか。大丈夫、大丈夫、今のほうが大丈夫。はい、カナヘの4着目のビキニは、ヒョウ柄レオパード柄です。テッドちゃんと一緒に撮影していきます。髪もアップにしてキラキラのビキニに着替えてきました。一緒に撮影していきます。ギンギラギンにさりげなく、これが雅のやり方。お次はハロウィンのコスプレです。どうですか、千秋のロングはハロウィンのコスプレに合いますか。あ、動かないで、風邪た。10月ハロウィンの撮影です。今年はリトルデビルへ。
悪い女の子な感じで撮影していきたいと思います。12月メリークリスマスです。いよいよラストのカット。これは2月のバレンタインのコーデです。こちらのカレンダーの撮影が終わります。私たちの2023年ソロカレンダー、ぜひ皆さんゲットしてくださいね。チャンネルが良かったという方は高評価、コメント